と行くやつはどっちだ。宇都宮、宇都宮やで、これでいいな。そう、着いた。記念碑はどこだ。まもなく1番線に電車が参ります。黄色い線までお下がりください。北八幡方面の通行公安行きです。大阪は南三河松井大岡青井やっと着きました。北半田の順に止まります。まあこれでね、毎日ね間違えて京都の大江駅にね、名鉄の大江駅に行こうと一つつもりがね、京都の三鉄の大江駅に行ったとしても、こういう風にしてくればね、無事にね大江駅までたどり着きますんでね。ちなみに13時40分ぐらいだったっけ出たのが。で、今19時6分だから、5時間20分、特急利用も含めて5時間20分、まあ新幹線使ったらもうちょっと早くなるけど、まあまあお値段になりますからね。今までの中で一番ね、間違えちゃダメな距離だよな。まあ5日市と4日市があったけど、あれはね、文字が違いますからね。ありがとうございました。応援です。とりあえずここで一回閉めとこうかなということで、とりあえず無事に応援に着きましたしね、本編的なところはここでね閉めとこうと思います。ご視聴ありがとうございました。さあ、まあ帰りもちょっと気になるところとかあったらね回そうとは思いますんでね。7時だよ、朝の3時から起きて何やってんだろうね。まあ、とりあえず見送りながら締めていきましょう。ご視聴ありがとうございました。いや本部ね、意外とこうは雪、よし。さあ、年末以来か半年ぶりぐらいかな、大江駅に来てますけどね。まあ本編企画終わりましたけど、まあせっかくなんで大江からまたね戻るのに、200円ぐらいなんですけど、あの東中保養駅は相変わらず決まってますね。1回くらい使ってみたらいいのかな、これ。前回来た時とあんまし変わらんよな、時間。あんまし時間は変わらんけど、そっか、真冬やったでね、日が長いですもんね、今の方の。まだちょっと明るいですもんね。はあはあ、さあ、これ一線でって、で、そう、まあ、夕飯食うとこも探しがてら、結構そんな離れてないところに、JR の駅あるみたいなんで、何駅だっけな、ちょっと地図見よう。はい、OK。で、何駅だっけな、どっかに地図ねえかな。あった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 。これでわかるかな、名古屋臨海鉄道、ちょっとでかすぎるか。もうちょっと広い地図出さないといけねえな。はぁ、キャプチャーするのもめんどくせえや。あーつら。こんな感じで今大江駅にいますけど、笠寺、そうか、笠寺意外と近いんだ。なんかもう通り歩いたらいけそうな距離なんで、まあ、せっかくなんでお散歩して、そうせや200円ぐらい浮くし、よし、ね、その分夕飯に当てればいいじゃないかというわけでございます。前回はね、東名古屋港だから、反対側に、西側の方に歩いていく形でしたけど、東名古屋港って名前ですけどね。今回は逆に東の方に歩いていくよと、言った予定ですね。じゃあ早速行ってみましょう。もうあれで渡った方がいいか。大江駅から、ちなみに、
これはどこ行き？神宮東門行きか。なるほどな。なあ、駅前前まで何百円だったらいいですよね。名古屋市内だもんな、ここ。何区？あ、南区か。家福本通りですもんね。カット980円、安っ。じゃん。何かしらありますからね。お、やべやべやべ。案外風が抜けるな。ちなみにさすが名古屋ってなるんでしょうね。一般的なあのところの感じだと。こういったところを見て、まあここのね、そこそこ完成のところですけど、しれっと4車線ずつありますからね。よし、片側4車線、8車線か。This is 名古屋ですよね。なんか車のスピードが、高速やないかと思われる方もいらっしゃるかもしれませんけどね。This is 名古屋ですからね。さあ、歩きますか。よいしょ。本通りは向こうのか大通りかな。せっかくちょっと裏から入ってくか。よし、セルフレジなんかもありますし、はあ、いっぱい引っ掛けて気分だけどな。まだ帰ってから、あ、車乗らないといけないですからね。いいですね、このちょっと裏通り、落ち着いた感じ。ここは鉄板焼き肉、あ、いいね。あー、うまそう。って書いてあるのホルモンか。丸くなっとるけど、ホールもで、んーでぐるっと囲ってあるんだ。いいね、いいね。マキちゃんか、いいな、いいな。あー、飲みてー。どっちから行ったらええんや、これ。あ、ここ市営住宅か。あー、市営だよな。そっかそっかそっか。うん、そうですね、市営ですね。南区の市営住宅か。どっから通りに出りゃいいんや。この住宅地をパスしやなかんし。あれ、大通りにどこにから出りゃいいんや。あれ